手相、奇跡直前の手相15選、最大のチャンスを見逃すな。人生には大きな転機となる出来事が必ず誰しもあります。その時にあなたがどのような選択を取るかで、その後の人生は大きく変わっていくのです。ですから、あらかじめ奇跡が起こり得る可能性があることを知っておくことはとても大切です。いざという時に選択を間違えてしまうと、せっかくの幸運を取り逃がしてしまうからです。私になんかチャンスは来ない、そう思っていると天気で消極的な選択を取ってしまいます。一度大きなチャンスを逃すと、次に巡ってくるのは10年先、はたまた20年30年先かもしれません。あなたの人生に奇跡を起こすためにも、今回の手相はしっかりと確認しておいてくださいね。突然奇跡が起こる運命線。運命線とは、中指付け根方向に伸びる縦線のことですが、この線が図のように弱々しい形で出ている場合、あなたはこれまでの人生苦労も多く、正直に言ってしまえば冴えない人生を送ってきていることでしょう。しかし、そんな弱々しい運命線から突如太く明確でしっかりとした運命線が出ているケースでは、あなたに奇跡が起こる可能性があります。うまくいかなかった仕事面においても急に結果を出し始め、出世、独立の成功、年収のアップなど、これまで考えられなかった奇跡が起こり得る状態にあります。運勢が突然逆転する特殊門。大きな苦労をして失意のどん底にいる方こそ、手のひらにこの特殊門がないかチェックしてみてください。フィッシュ線は運が悪く大きなトラブルに見舞われている方であっても出ていることがあります。この特殊な門は、運勢が劇的に良くなることを意味しています。あなたが谷底に沈んでいれば沈んでいるほど、間もなく強烈に駆け上がるでしょう。奇跡の足跡は近づいてきています。なお、フィッシュ線は総じて幸運の手相ですが、出る場所によって意味が多少異なります。金星球に出た場合は、家族との絆が深まるようなことが起こるでしょう。また生涯の伴侶が見つかることもあります。木星球に出た場合は、大きな出世や独立の成功などが考えられます。積極的な言動を心がけましょう。土星球に出た場合は、これまでしてきたその努力が唐突に花開くことを意味しています。もうしばらくの辛抱です。太陽球に出た場合は、名誉、お金、人気、急にこうした人生の成功の証を手に入れる機会が巡ってくることでしょう。水星球に出た場合は、財運が急速に高まっているはずです。投資や商売はもちろん、宝くじも購入チャンスです。月球に出た場合は、あなたの芸術分野での才能開花が見込めます。また、世界に活動範囲が広がります。その他、スター線などと一緒に出ている場合は、かなり大きな奇跡の前兆と言えます。楽しみに待ちましょう。一発逆転の相。シャープ記号のような形の手相には、一発逆転、起死回生、そして大きな奇跡、そうした意味があるとされます。とりわけ、運命線に絡んだ一発逆転線は、より強烈な奇跡が起こる前触れとされます。注意深く日々を過ごしましょう。人を集め、奇跡を起こすリーダー。人差し指の付け根を囲うように伸びる線を木星冠、俗にソロモンの輪とも言います。珍しい上に強運で、強いリーダーシップに恵まれます。他人を引きつけ、周囲の人との協力の末に大きな奇跡を引き起こすことでしょう。インスピレーションに長けているので、直感に頼ると非常に良い結果を享受しやすいタイプでもあります。または30になっている方は、より強力なカリスマ性を持ち合わせていることでしょう。成り上がり線と
火星館。成り上がり線と火星館は、どちらも人生後半に奇跡を引き起こす、とてもレアな手相として知られています。よく似ていますが、一番の違いは視点にあります。成り上がり線は、生命線と同じ視点から中指方向へ弧を描くように伸びていきますが、火星館は第一火星球と呼ばれる部位から伸びています。どちらも人生序盤はかなり苦労する手相です。災害など目に見えた苦難の場合もあれば、精神的な充実感の欠如や鬱など内面の問題かもしれません。それでも前向きに日々を過ごし、努力を続けてきた方に最終的には奇跡をプレゼントする、そんな手相です。いかがでしたでしょうか。あなたにも奇跡直前の手相があったでしょうか。仮に今は苦労されている方ももう少しです。時には無理せず休みながらも常に前向きな努力を続けていきましょう。確実に道が開けてくるはずです。